ちょっとね、ここからちょっとあの姿勢を正してね、気合を入れていかなくちゃいけないんですけども、いよいよ新情報を、ね、出していきたいなと思います。いいよ、ちょうだいちょうだい。はい、皆さんちょっとキュッと背筋伸ばしてですね、いきましょう。今なんじゃない。なんと大人気 VTuber のモノライブと太鼓の達人のコラボがやったー。まずつい先日、方面温度が、そうだね、やっぱタイミングは今だよね、今だよね。いやマジでリク通りじゃん、マジじゃん、すっごっ、すごすぎやろ。6本のバラと3の歌が11月17日に11月17。はあ、これはナモリ枠かな、チェポップ枠かな。バラダイスの6に、じゃあプチキャラも多分できるんだよね。設定すげえな。だって結構さ、ドンゲのコラボってさ、期間は長いけど頻度としてはすごい小さいから、出すタイミングだったら今しかないんだよね。来週でしょ、楽しみじゃん。そしてプチキャラ、そしてまだまだあります。収録されるのはこの曲だけではありません。ということでスライドお願いします。はい。6人の楽曲も。楽曲についても12月以降に順次収録することが決定いたしました。まあ曲の話もなんですけれども、画面を見て、マジか。何この可愛いこれ。確かにね、得点だからね、優勝の。これ推しの人いいね、最高でしょ。スイちゃんのさ、あのテンプレートとさ、あとプリズムメロディーもう来てほしいけどね。テンプレートとかすごいかっこいいからさ、梅も好きだからさ、あれ。いやー、ホロコラもうちょっとね、結構来てほしいけどね。もっと頻繁にまでとは言わないけど、あのこの1回だけで終わらないでは欲しいな。もう生放送終わってもいい、もうこれだけで十分。新情報は家庭用で先に先行配信ってこういうことができるからいいんだよね。あの怪突、おろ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 、いいじゃない。しゃあやるか。でどこにあるの。あ、ナモリか。は？裏星中なの？いいじゃん、いいじゃん。今ね、表をやってる。じゃあ、お楽しみの星中、裏踏み。譜面分岐ある。じゃあやっていこうか。これで難易度爆上がりしたらさすがに配信終わるよ。はあ。あのソプランの縁はさすがに見えない。ああ、調子こいて交互でやってたら多分偶数だったかな、全然見えてなかった。
今まで散々デタラメやってきてたのに、その力が全然生かされてない。今どっちだ。27部結構鋭くて風船重いな。こんな多いの。こんな多いか。めっちゃ出したんだけど。いやマジかよ。なんでそういうことするかな、もう。